ですね、御嶽山に今来てます。岩を縛りに来ました。で、今からこのケーブルカーで上に乗って、岩をまずは探しに行きたいと思います。カオさんです。いつも写真撮ってくれるいい人です。一緒に作品撮ってる、相方っていうか、一番写真家の中で一番相性のいい相手です。はい、まずは神社に行ってパンパンってやってから。気持ちいい。これ超冷たいんだけど、これなんかね、その縛り自体って浄化作用みたいなのがあるんですよ。相手縛るじゃないですか。相手縛ったとやっぱ元気になるんですよ。麻の縄なんで、昔なんかその麻をバーって炊いたりとかしてお祭りとかしてたみたいで、なんか麻ってなんかすごい魔力があるんですね。その麻でやっぱ縛ったりしたらなんか悪いもん取れたりとか、なんかそういうのをするんだと思うんですよね。よし、もうこれで罰が当たることはない。秘めてるもんが思いっていうか、そういうものが強ければ強いほどなんかそのやっぱいい縛りできると思うんですよね、その相手側の。なんでやっぱし何かを秘めてるものをやっぱり縛るのがいいのかなって思いますね。やっぱしだからその岩とかもやっぱしそのね、いろんな歴史があってやっぱ尊いもんなんで、そういうものを縛った方がいいものが多分できるんじゃないかなと思いますね。なんかあれ縛りたいんですけど、あの岩なんか人がいっぱい通るんで、ここ怒られそうなんでどうしようかなみたいな感じです。いや、もうちょうどいい大きさですね。苔の生え具合といい、苔が生えてない部分もあるんですごいいいですね。なんか人間の表情みたいに見る角度からいろんな風に見えるっていうか。ここのなんか神様のところのすぐ近くだから、もうちょっと見てみましょうか。うん、これでもいいですね。お手頃。あれいいですね。うわ、すげえ、あの岩木が生えてますよ。岩が転がってきてそこにあるみたいなのをやっぱその生で表現するというか、人の体で表現するんですけども、デコレーションで縛っちゃ多分ダメなんですよね。合理的に例えば風が吹いたら削られていくじゃないですか、風化していくじゃないですか。で岩もなんか形絶対変わっていくんで、雨降ったりとかいろいろして、その通りに縛っていくっていうか。
しょう。縛り自体なんで美しいかっていうと、デコレーションとなんか本能のままに縛るのと2種類縛り方があるんですね。デコレーションの方は僕の脳みその中で考えて縛るもので、もう一個の方は僕が感じたものを縛っていくっていう方なんですけど、感じたものを縛っていった方がいい感じだよってことは、その一緒に撮ってる川本さんが言ってて、ああやっぱそうだろうな、僕もそう思ってるんで。やっぱ感じたまま縛るっていうのってこういった大自然と同じ効果なんですね。欲しいタイミングで欲しいままにやっぱ縛っていくんで、例えば人を縛るじゃないですか。縛って相手が縛って欲しいタイミングで縛るんですね。で縛って欲しい強さで縛るんですね。で縛って欲しい場所を縛っていくんですね。なんで自然と終わった後の形っていうのは自然にできたまんまの形になるっていうか、女性の本来のそのラインっていうか、それになるんですね。よし、OK、パーフェクト。岩です。はい。なんか昔からあったような感じで縛りたかったんですけど、ちょうどなんか雨も降ってくれて、お、雨降ってきた。はい。いい感じに縄がなんていうんですかね、いい色になったんじゃないかなと思います。なんか自然に縛ってる間になんかこういう形に勝手になったっていうのがいつもの僕の縛り方です。感じるままに、縛られたいところ、縛られたい場所、縛られたいタイミング、縛られたい強さを感じ取りながら縛っていくと、こういう感じになったっていうあれですね。なるべくなんか今のこの状態を、なんていうんですかね、壊さずに敬意を払いながら縛るっていうところが一番大変ですよね。だけど、そういう敬意を払いながら縛るのが僕自身も好きなんで、それは別に苦ではなかったですけど、そこを一番気をつけて縛りました。切りましょう。最後縄を切ったっていう理由っていうのは、人を縛るときは縄を切っちゃダメなんですよね。雨降ってきたじゃないですか。で雨で縄がギューって締まってきてたんで、もうあれほどけないんですね。濡れちゃうと。ほどこうとすると
岩にかかってた苔が全部取れちゃうし傷ついちゃうんで、やっぱりそのモデル主体じゃないですか。モデルは今回は岩なんで、岩をなるべく痛くないように取ってあげるっていうことを最善に考えた時に、やっぱし縄を犠牲にしてでもやっぱし切って取ってあげた方がいいかなと思って、まあその岩に対する自分なりの敬意だと思います。僕自体なんか普通じゃないんで、はい、怒られますね。なんか昔からやってる人とかに新しいこととかそういうこともなんていうんですかね、やっぱ面白くなく見えるところも多分あると思うんですけども、そうやって言ってくれるってことは僕のことを認めてくれてるから多分言ってくれてるってことなんで、僕もその昔からある伝統的な縛りもやろうかなと。昔のからいる縄師の人たちはやっぱり僕に伝統的なことをやってくれとよく言いますね。で半分は新しいことをやって半分は古いことをやろうかなっていうのは僕の今のスタイルになったのは、そういう先人たちの、意見っていうのがだいぶ生きて今があるんだと思います。縛りと出会ってなかったら分かんないですね。多分出会ってんじゃないですかね。想像できないです。はい。なんか縛りと出会って本当に良かったと思います。